面白くないから。おはようございます。3月3日、月曜日、今日はひな祭りです。ひな祭りなんですけど、あいにくお天気は曇ってます。ランチのご紹介です。はい、こんな感じです。で、ランチ、 B ランチのメインがこうなってます。はい。またちょっと、暖かくなってきたんですけど、今日また寒いんで、皆さん風邪をひかないように気をつけてお過ごしください。明日火曜日は定休日です。気をつけてください。で、お待ちしてます。